95% が知らない雑学。鳥取の三徳山豆乳洞は実は絶壁のくぼみに立つ日本一危険な国宝。どうやって建てたか不明で役行者が投げ入れたという伝説がある。沖縄の首里城は実は朱色の鮮やかな色彩が特徴。中国と日本の建築様式が融合した独特の文化を象徴する琉球王国の拠点。鹿児島の知覧武家屋敷は実は江戸時代の姿がそのまま残る薩摩の小京都角屋敷に趣の異なる美しい庭園があり、国の名勝にもなっている。